番線に普通列車島田行きが到着します。危ないですから黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。この列車は6両編成です。乗車位置は黄色い数字2番から7番です。この列車は赤浜、原、東田子の浦の順に停車します。
から発車します列車は17時49分発普通列車浜松行きです。この
次は西会津です。まもなく西会津です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。忘れ物なさいませんようお確かめください。まもなく失礼しました。次は島田です。まもなく島田です。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。忘れ物なさいませんようお確かめください。どこここ